こんにちは、岩本恵美香です。まっちゃんこと松岡亮介です。さあ始まりました、うん、一体感マイムシー始まったね。さあ、はい、ワイアイズのグランド、ね、あ違う全然違いますよ。はい、何ですかこの服装は。いや今からデートデート違いますって。いやもう本当に時間ないから。何が今日はマイシーの新体制発表会なんですよ。じゃあということでいきますよ。はい、いきます。本日はお集まりいただきましてありがとうございます。それではただいまより藤枝マイシーの新体制発表会見を始めさせていただきます。着席してください。こんにちは、背番号6番小笠原圭介です。今シーズンは J2 昇格という目標を達成できるように熱い気持ちを持ってプレーしたいと思います。よろしくお願いします。こんにちは、シンガポールのホーガンユナイテッドから加入しました背番号11番フォワードの土井智之です。自分の特徴は、点を取ることであったりとか、まあ、攻撃を活性化させること、何よりも数字でチームに貢献したいと思っているので、そこに注目してもらえればと思います。よろしくお願いします。こんにちは、背番号14番の柴本蓮です。藤枝の勝利に貢献できるように頑張ります。よろしくお願いします。こんにちは、今シーズン藤枝マイン FC でプレーすることになりました神谷海斗です。J2 昇格はもちろんですし、見てる人たちが楽しめるようなサッカーをどんどんしていきたいと思います。今シーズンよろしくお願いします。はじめまして、ロースト熊本から来ました水野大輔です。一昨年まで藤枝にいたんですが、1年成長した姿をまたこの藤枝の地で、体現できるように同監督のもとしっかり戦いたいと思います。自分の持ち味である、リズムやパスのところをしっかり見ていただければと思います。よろしくお願いします。こんにちは、ジブリ岩田から、来ました背番号19番三木の音です。チームの J2 昇格という目標に、貢献できるように、あと本当に個人としても、毎日の練習で成長できるように、頑張ります。よろしくお願いします。20番フォワード中田方です。今年の目標は、2桁ゴールを、取ることです。そして今年の藤枝マイ FC は中井が来てから変わったよねと言われるようなパフォーマンスをお見せしたいと思っています。よろしくお願いします。こんにちは、藤井シティフットボールクラブから来ました背番号21番ゴールキーパーの岩本博美です。ゴールキーパーから、最高のエンターテインメントを見せられるように、皆さんに、面白いと思ってもらえるサッカーを、展開していくために、頑張っていきたいと思います。よろしくお願いします。帝京大学から加入しました背番号24番久保東次郎です。今年は見ている人たちを楽しませるようなサッカー選手を目指し、2桁ゴールという形でチームの J2 昇格に貢献したいと思います。よろしくお願いします。こんにちは、背番25です。カワンと呼んでください。1年の目標は身長が高いのでみんなに負けないようにヘディングをもっと強くすることと足がもっと速くなるように頑張ります。よろしくお願いします。こんにちは、東海学園大学から来ました背番号27番の元慶吾です。自分の特徴はドリブルです。そこに一番注目してもらえればいいかなと思います。あとは、まあ、数字というもので、結果を残せるように頑張ります。よろしくお願いします。こんにちは、29番のミッドフィールドのペドロです。1年の目標は毎日の練習を一生懸命頑張ってチームのやり方を理解して試合に出られるように頑張ります。よろしくお願いします。はじめまして、ロアストクモントから来ましたゴールキーパーの内山圭です。須藤監督のもと、必ず J2 昇格のために、ゴールキーパーから攻撃の第一歩となるような、プレーをたくさんしていきたいと思いますのでよろしくお願いします。こんにちは、立正大学から来ました金浦正樹です。須藤監督のエンターテインメント、サッカーで見せるもの、そしてこの記者会見で僕がエンターテインメント見せたいと思うのでカメラの方は僕に注目してもらって
ちょっと監督等は先ほどやったものなので2度目の拝見になりますが、その辺はご了承ください。ピント大丈夫ですか。いきまーす。バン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 、はい、かっ飛ばせー半身、はい、突き出せ俺の下半身。多分僕は笑いのセンスはないです。このように一発ギャグでは笑いを取ることができませんでしたが、僕は人々を笑顔にすることが目標で、サッカーをやり続けています。なのでサッカーで最高のエンターテインメントを見せて、人々を笑顔にできるように頑張っていきたいと思うので、よろしくお願いします。東海ケーブルネットワークの岩本です。よろしくお願いいたします。選手の皆さんにお伺いしたいです。ご自身のストロングポイント、ファン・サポーターの皆さんに自分のどんなプレーを見てほしいのか教えていただけたらと思います。気持ちのこもったプレーを、見せられるように頑張りたいと思います。やっぱり得点というところでチームに貢献できたらと思います。スルーパスとかを見てほしいです。左足のリードを見てほしいです。ビルドアップのポジション取りやチャンスメイクなど気の利いたプレーを見てほしいと思います。左足のシュートと、オフの動き出しを見てほしいです。ペナルティーエリア内での脅威となるプレーと、シュートアイデアを見てほしいです。キーパーからの、ビルドアップと、また背後への、大きいロングボールで、チャンスを、作ります。誰よりも出ることと背後への抜け出し、そしてドリブルです。私はヘディングです。ドリブルを一番見てほしいです。ラストパスとシュートを見てほしいです。僕からのフィードを見てほしいです。最後まで諦めない気持ち、泥臭くやるプレー、そしてこの笑顔です。ありがとうございました。はい、それではただいま行ってきました。よかった、素晴らしいね、各選手の意気込みが聞こえた。はい、中でも一番最後のあの自己紹介強烈じゃなかったです。強烈やったね、あの選手ね、あの選手です、お楽しみに、ね、ちょっと見てほしいなと思います。何はともあれ須藤監督の目指す超攻撃的サッカーが今年こそもっと爆発するんじゃないかと、そうやね、試合の内容と結果を両方追い求める前吉に来たよね。そうですね、頑張ってほしい。ということで、どんな選手が一体かも前吉に来てくれるかも楽しみなので、そっちも楽しみだね、はい、皆さんもぜひお楽しみにしていてください、はい、それでは体感マユシー。